こんにちは、仏壇ごと .com の高橋です。この沖縄仏壇ごと .com とは、沖縄の仏壇の考え方、死ぬ観、また行事ごとのやり方などを実践に沿った形で分かりやすく解説しています。いざという時慌てないように、ぜひチャンネル登録をお願いします。今日も最後まで見ていただけると嬉しいです。はい、先日忙しいのに前の人の拝みが長すぎるっていう動画で、ちょこっと触れただけのこの言葉をちゃんと拾っていただいた方がいて、仏壇ごととか火ぬかんごととか拝みごとは聞かれたら答えるけど、聞かれないのに答えないよっていう話をしました。で、これちょっとどういうことかっていうのを詳しく聞きたいっていうリクエストがあったので、今日はそのことについて解説をします。仏壇ごととか火ぬかんごと拝みごとって、それぞれのお家だったり湯だったり、やり方とかやり方、考え方、捉え方って違うじゃないですか。で、違う。ですね。で、これ、聞かれたら答えるんですけど、聞かれないのに答えないっていう基本があります。で、なぜかというと、聞かれるってことは、この人が聞きたいから聞くじゃないですか。これって先行12本だったとか、これで当たってるとか、火ぬかんって何本線香やってるとかって悩むから他の人に聞くじゃないですか。だけど聞かれないのに答える、答えるっていうか、聞いてもいないのに勝手に言ってくる人っているじゃないですか。で、あれって結局教えてるんじゃなくて説得になっちゃってるんですよね。この人がやってるやり方、考え方、捉え方が違うっていうのを指摘して、それを違うよ、私たちはこうだよって言って説得をするっていうのにちょっとつながっていっていて、でも説得されても納得はしないんですよ。自分が聞こうって思ってる心だから納得はするんですけど、聞こうと思っていないのに無理やりこの人の意見を言われた時に人って納得しないじゃないですか。で、例えば自分がいいって思ってるものっていっぱいあるよ。だけどそれを聞かれてもいないのに、はい、あなたのカバンこれ使ってるの？カバンだったらあれがいいよ。どこどこのメーカーは安くて上等よって言われても、なんかあんまり面白くないじゃないですか。だけど、カバン持ってるのこれでいいかな？ちょっともっといいのないかな？って悩んでる時に、例えばこの人に、カバンさ、今いいやつないかな？って探してるんだけど、なんかない？いいやつ知ってない？とかって言って話して、ああ、知ってる知ってる。私今これをずっと愛用してるんだけどさ、って言われるのとでは全然意味が違うと思うんですね。で、仏教の人にキリスト教の魅力をどんなに伝えても心は動かないじゃないですか。だけど仏教をやってる人が、私たちは仏教を信じて仏教が素晴らしい宗教だって思っているんだけど、キリスト教はどういう考え方をしてるのかっていうのを知りたいんだよっていうと、自分で行動して学んで、そして自分で行き先を決められるじゃないですか。もしかしてこの仏教の人がキリスト教の話を聞いて、あ、私の心って仏教じゃなくてキリスト教の方にちょっと合ってるかもしれない。仏教をやめてキリスト教の方に行こうかなとかって言って、心が動くと自分で行動して学ぶようになるじゃないですか。で、これってまさにこのことだと思ってて、その前の忙しいのに前の人がの拝みが長いっていう動画で言ったんですけど、例えば、ユタさんとユタさんが隣同士で拝みしてるっていうこと、よくあります。いろんなところ、いろんなお寺とか、いろんな拝みのところに行った時あります。よく見てると、右の人のやり方と左の人のやり方、同じ拝みやってても違うんですね。だけど、お互いにあんた違うよと言わないじゃないですか。で、なぜかというと、聞かれてないさ、二人とも。だけど、あんた違うよ、こんなじゃないよって言ったらどうなるかって言ったら、お互いに面白くない？で、良かれと思って教えてるんだけれども、全然こっち側には良かれになってない。で、それって、その人が拝みをしてる時に声をかけないよっていう基本とかマナーとかルールの部分に、ちょっと、入っちゃってるんですね。で、どういうことかって言ったら、もし隣の人がやってるの違ってるなって思ったら、声かけないです。違ってるなって思うだけです。なぜかというと、その拝みは自分の拝みじゃないから。なんか意地悪みたいに聞こえるんですけど、これで声をかけることによって、ここの不足も自分が取ってしまったりとか、逆にこの人たちに、なんか、
いや、嫌だね、みたいな感じになってしまって、こっちから口難受けたりとか、口難口受けたりとかっていうのもする場合もあるので、この聞かれたら答える、聞かれないのに答えないっていうのは徹底した方がいいと思います。で、私たちもやっぱり実際あります。例えば、親戚のお家に行きます。仏壇のやり方が間違ってるとか、お供え物の仕方が間違ってるとか、例えば線香の本数が間違ってるとか、仏壇にお酒置いてないとか、お水置いてないとかっていうの結構あります。で、これが、例えば実際直接相談したいって言って、これでいいかね仏壇とか、ちょっとこの仏壇とかひぬかんのことで悩んでる人のところに行ったら、私たちは言います。すいませんってお酒がないんですけど、何か意味がありますかっていうふうには聞きます。そしたら、仏壇にお酒やらんといけんのって聞かれます。そしたら、はい、仏壇にお酒と、お水とってお供えするんですけど、何かお酒がないのには意味があるのかなと思ってっていう話をして、この方が納得してお酒を置く場合っていうのがあります。ただ、こっちの人が、ただ私たちが線香をあげに行って手を合わせるときに、お酒ないねとは言わないです。なぜかというと、ここの主はこの方だからっていうのがあって、これは私の実家に対してもそうです。実家に行きます。手を合わせます。例えば、これ、ああ、やり方間違ってるなって思っても、うちのお母さんが、これって、香り、やり方当たってるって聞かない限りは言いません。なぜかというと、ここは私の持つ仏壇ではないから。っていう、なんか矛盾してるような、なんか分かるような、分からないようなみたいな、ちょっと難しいルールなんですけど、この口を出すことによって、やっぱりそこからの不足も取るし、口難口ぐと、要は口難口ぐとっていうのは、その生きてる人たち、まあ亡くなってる人たちもそうですけど、あの人よ、こんなって聞いてもないのにさ、自分が分かるふりしてからこんなって言いよったっていうのって、よくおばさんたち言ってるさね、あっちこっちで聞きます。で、まあね、どっかの、なんかハンバーガー屋とか行って座ってたら隣でユタの話してるわけよね。で、あのユタはこんなして言ってたって、その時はうんうんうんってやってたけど、全部自分がやってるのはこれ間違いあれ間違いって言ってた、あの人偽物だはずよとかっていうのを言ってます。で、それだったら別にその人のそのユタの前に行って、あんた偽物でしょ、間違ってるよとは言わないじゃないですか。だけどなぜかそういうこと言う人がまあたまにいるんですね。だけど、まあ、それはそれで、私たちもいろんな考え方があるからねって思うんですけど、聞かれたら答える、聞かれないのに答えないっていう基本は、私たちは非常に意識をしています。だから、さっき最初に言ったように、説得は意味はない。なんでかって、説得されても納得はしない。だけど、自分が聞く気持ちになって、人の話を聞いて、受け入れられる心が開いてる時っていうのは入れられるじゃないですか。だけど、入れられるんだけど、一回お家に帰ってよく考えたら、自分たちにはこれはできないなって思ったら、わざわざ、その相手のところに行って、あんたが教えてくれたけどさ、あんたが言ったことやらんよと言わないですよね。これなんか大人の人としてのルールじゃないって私は思っているので、私はっていうか、まあ、周りの人も、私たちもそうなんですけど、でも、たまに言います。私たちが大きく間違ってたりとか違う道に行こうとしたら教えてねみたいなことを言ってある人は何人かお願いしてある人がいて、その人たちはたまにちょっとあんたなんかスピード上げすぎだよとか頑張りすぎだよとかって言われるんですけど、それはもう自分たちがね教えてって言ったから教えてくれるっていうのは当たり前なので、そういうのをちょっと意識してみるといいかなと思います。なので、仏壇ごと、ひぬかんごと、拝みごとは、聞かれたら答える。聞かれないのに答えないっていうのを、ちょっと意識するだけでも、周りから言われてるのイライラがなくなったりとか、周りから私たち言われる分は別に問題ないっていうか、もうあまり気にしてないです。で、なんでかって言ったら、自分が腑に落ちないと、自分の心によしって思わないと、人って動かないじゃないですか。なので、自分の心をちゃんと腑に落とすことっていうのを第一に考えていて、もちろん意味とか道理とかっていうのは考えますよ。だけど、そういうのがとっても大切じゃないかなって思っているので、ぜひ、なんか皆さんもこの仏壇ごととか、ひぬかんごととかやっていく中で、周りの人に聞かれたら、答えるのは OK だと思うんですけど、聞かれてないのに、あんたこんなじゃないよ、間違ってるよっていうのは、あんまり言わない方がいいかなと思います。
それで平和が保てるっていうのもあると思うので、特に親戚のところはね。なので、ぜひちょっと意識をしてみてください。ということで、今日はちょっといつもとは雰囲気が違う、この仏壇ごと、ひぬかんごと、拝みごとは、聞かれたら答える、聞かれないのに答えないっていう、前の動画でちょっと話をポソッと出た一言を拾って深掘りしてみました。今日も最後までありがとうございました。良い一日をお過ごしください。